今の時間6時59分6時半に家を出るので違う7時半に家を出るので結構時間がなさげなので急ぎます。今日はこれからカフェのお仕事に行ってその後お母さんにイケアに連れて行ってもらいます。イケアめっちゃ久しぶりに行くので楽しみです。でこれ桜をお花屋さんで昨日買ってきて花瓶に入れました。つぼみ多めの枝を選んできたのでこれから開いていくのが楽しみ。春感じられそう時間がちょっとやばい。ありがとうございます。スタバ買ってきた。あげるカフェラテ。あ、私もありがとう。私はアメリカン根菜チキンサラダラップ大好きだ。今15時53分。めっちゃお腹空いた。いただきます。今から港北のイケアに行きます。イケアの隣に港南植物売ってるお店があるのでそこでちょっとずっと植物が欲しかったので植物を見に行きます。これ何の匂い？さくらんぼ。お菓子の匂いする。うわ、かわいいな。ああいう風にしたいんだよね。この前も言ってたよ、あの子を見てさこのスペースいつもかわいいなって思う。このいいね、カラー。ここに食器とかかわいい感じで飾ってエスプレッソマシン置いてここにもコップとか置いて下にゴミ箱、これもっと高くしてゴミ箱入れたら超いいよね。ユニットだから引き出しいらなくて棚でもいい。このフレームが1万9000円ってこと、うん、引き出しが9000円が2個。
かわいい。で、1900円。かわいい、かわいい。これもいいじゃん。え、これ白あんじゃん。めっちゃいい、これ価格も安めでナチュラル感あって結構柔らかい素材なのにめちゃめちゃ遮光してくれる。遮光カーテンってさ、めっちゃ分厚いんですよ。めれーって、はい、もしかしてない、もしかしてない、もしかしてない。あー、行っちゃった。かわいい空気清浄機。22の21。ここじゃん。21。あ、これだ。え、違うじゃん。え、欲しそう。え、違う。でもね、テレビに並ばれる前に、イケアとブルーの柱にある QR コードからご覧で、これ美味しい、可愛くない？クマ乗ってるやつもある。うちも期間限定です。ワッフルフェアのやつとクマちゃんとイチゴと小豆とアイス、こっちもイチゴ乗ってる。美味しそうね。いただきます。これね、焼いてたワッフル、おじさんが。うん。あったかいと冷たいは正義。いい感じの高さ。